好，我哋而家開始啦喎！我哋呢度係香港公開大學李嘉誠專業進修學院啦。咁其實咧，我哋咧每個月咧就會有一個叫做 virtual tour 啦。咁呢個 virtual tour 咧，其實咧我哋就會聯同日本嘅唔同嘅縣政府啦，就介紹日本嘅一啲我哋即係好少見到或者好難出國咧，而家嘅時候咁睇到嘅一啲地方嘅。咁今日咧我哋去嘅地方咧就係 Okinawa 啦，就係沖繩啦。咁每次咧我哋咧就會有三個部分嘅。首先咧我哋咧就會邀請我哋嘅嘉賓啦，同我哋一齊出發啦。咁佢哋就會同我哋簡單打一聲招呼啦。咁之後咧我哋咧就會有當地嘅一啲介紹啦。咁最重要嘅部分咧，我哋咧就會有一個咧就係即係即時即係實地即係轉播嘅部分啦，咁跟住咧亦都會有一個簡單嘅問答遊戲嘅環節嘅。咁好啦，事不宜遲啦，咁而家咧我哋咧就邀請啦，我哋咧今日嘅嘉賓啦，咁就同我哋同大家打聲招呼先。咁係じゃあこれからあの挨拶の時間です。係高瀬さんよろしくお願いします。咁我哋而家咧就有請香港日本總領事館啦嘅高瀬領事咧，同我哋咧做一個簡單嘅挨拶嘅。係よろしくお願いします。Well, good afternoon, everyone. It's a great pleasure to see you all today. Also, Dr. Chow and the Open University of Hong Kong, thank you for giving me this opportunity. I'm Yoshitaka Takase from the Consulate General of Japan in Hong Kong and responsible for Japanese language and culture education. Please allow me to say a few words at the beginning of today's online seminar. First of all,We have enjoyed the series because the virtual traveling is academically and practically a great event, especially during the difficult times. Over the internet technologies, the virtual traveling is able to promote exchange activities between Japan and Hong Kong. Today's prefecture is Okinawa. Aragaki-san and participants from Okinawa, thank you for your cooperation.Unfortunately, I haven't been to Okinawa yet because my home prefecture is Hokkaido. The distance between them is farther than the distance from Hong Kong. Anyways, I can't wait for seminar. I will enjoy it with you all. Thank you. Thank you very much. Thank you very much, Takei-san. Okay, thank you. Hi, ありがとうございました。Okay, and then it's time for us to invite our associate dean. 咁而家咧，我哋咧就係時間咧就邀請啦，我哋嘅香港公開大學李嘉誠專業進修學院嘅副院長啦，盛思維女士咧就同我哋簡單就打聲招呼啦，同大家。Okay, 好，嗱，思維，我哋繼續啦。Welcome all again. I saw quite a number of familiar names through Zoom, so welcome you.To join us again today, and also welcome for our new friends if it's the first time to join our virtual tour to Japan. And today is the 7th episode of our virtual travel to Japan series. And as always, we are very much looking forward to it. And today we are going to Okinawa. And I would like to thank Mr. Takase Yoshitaka, Consulate General of Japan in Hong Kong again, for his continued support. And our thanks also go to Mr. Hisashi.Arakaki, Director from Okinawa Prefectural Government, Hong Kong Representative Office. And without your help, today's event would not be possible. We have quite a lot of rain recently in Hong Kong in these 2 weeks, and we start having some sunshine today. And Okinawa is well known for its good weather, sunshine, and also beautiful beaches. And I just wonder how the weather is today in Okinawa.And I hope today's virtual tour will bring us some more, even more sunshine. And also, I would like to see the blue sky of Okinawa, see if we can have the chance. And let me stop here. I hand over back to Carol and to our Japanese guests. Thank you.唔該曬，思維。咁而家咧，我哋咧就將時間咧就交俾 Okinawa 嘅 Prefecture 啦。咁Hisashi san, お願いします。はい、皆さんこんにちは。本校国会大学の皆様、キャロル先生、それからジョアナ先生、関係者の皆様、今回このような機会を与えていただきましてありがとうございます。香港、沖縄県香港事務所の荒垣です。はい、咁佢咧就係、沖繩縣香港事務所嘅新門所長。咁今日咧好榮幸咧能夠咧得到香港公開大學嘅邀請啦。咁我哋今日有呢個機會咧同大家見面嘅，亦都要多謝 Carol 老師啦、Joanna 老師啦，同埋各個有關係嘅朋友。はい、本日は、沖縄の歴史、文化、それから、食事やイベントですね。沖縄の魅力というものをお伝えしていきたいと思います。
咁希望透過今日咧，我哋能夠咧將沖繩嘅歷史啦、文化啦、或者食嘅文化啦，同埋一啲嘅 event 啊，同埋沖繩嘅魅力啦，能夠介紹俾大家嘅。本日のセミナーを通じて皆様が沖縄に興味を持っていただいて、それからぜひ沖縄に来ていただけるきっかけになれば嬉しいです。はい、亦都希望透過今次嘅解釋之後咧，大家對沖繩咧又產生興趣啦，亦都咧有機會咧去直接去沖繩嘅。はい、それでは始めていってもよろしいですか？咁跟住落嚟，我哋係咪可以？我嚟します。咁跟住落嚟咧，我哋就交俾沖繩縣政府啦。咁就同我哋簡單介紹下沖繩先。係，よろしくお願いします。はい。はい。そして。はい。まずは2分程度の動画をご覧いただきたいと思います。咁我哋睇一睇一個短片先。沖縄は香港と東京のほぼ中央に位置しています。あ、咁沖繩咧就係喺香港同埋東京嘅中央位置嚟嘅。沖縄は日本の最南端に位置しています。また沖縄は160の島々で構成され、そのうち47の島は有人島です。人口は約145万人います。而沖繩咧就係喺日本咧，全日本最南端嘅地方啦。沖繩咧就其實係由160個離島咧組成嘅。其中有人住的離島大概有47個，人口大概有145萬人。こちらは沖縄の離島の紹介になります。こちらが竹富島、竹富島では水牛が乗れます。それからこちらが西表島ですね。西表島では 川カヤックに乗ることができます。はい、講起離島呢，我們有一些離島呢香港人都很熟悉的，我們都想介紹一下的，譬如竹富島啦。那竹富島裡面呢有水牛車，也都呢有西表島啦。西表島呢最好玩呢就是可以在個河流上面呢，河流裡面呢撐下艇、撐獨木舟這樣的。那也都呢是石門島啦，石門島的川平灣呢都很有名，還有它的珊瑚礁啊，還有 glass 可以坐玻璃底船呢一直鑑賞的。そしてこちらが石垣島です。石垣島では湾内のグラスボ、サンゴ礁グラスボートから鑑賞することができます。はい、咁我講得嘅快過嘅，介紹咗呢個石門島。OK。 こちらは沖縄の後ほど生中継ありますけれども、宮古島です。海がとても綺麗でシュノーケリングなどができます。はい、咁咧就宮古島啦。宮古島咧個海咧好靚嘅，咁佢咧最適合咧就係 snorkeling 啦，同埋咧一陣間咧我哋都會喺宮古島咧會有直播嘅。
沖縄の気候です。日本の中で唯一の亜熱帯気候で、冬は雪が降らず、一年を通してとても過ごしやすい気候です。咁講起氣候咧，佢係全日本入邊咧唯一一個亞熱帶地方嚟嘅，全年都唔會落雪，咁一年咧嗰個天氣咧都比較和暖嘅。沖縄から香港までは直行便で約2時間半の距離にあります。コロナ前までは3航路あり、それぞれ那覇、下地島、石垣島がありました。如果直航嘅時候咧，沖繩離開香港大概飛行時間大概係兩個半鐘頭時間到。咁如果喺疫情之前咧，其實有三條航路嘅。咁譬如有喇叭啦，香港直飛喇叭啦，去到下地島啦，同埋直飛去石垣島嘅。600年以上前、沖縄は独立した王国の琉球王国でした。琉球王国は東南アジアの近隣諸国との貿易に積極的に取り組んでいました。はい、其實在600年以前呢，沖繩是一個獨立王國，叫做琉球王國。琉球王國當時呢，就跟東南亞和鄰近的地方的國家呢，都有很頻繁和積極的貿易的。1591年に薩摩藩、今の鹿児島県に侵略され、1606年に統治されました。1945年には第二次世界大戦の終結後、沖縄は本アメリカに引き渡されて、1972年にようやく日本に復帰しています。咁喺1591年嘅時候咧，沖繩咧就俾薩摩當時嘅薩摩藩，即係現在嘅鹿兒島嘅地方咧侵略。咁喺1606年嘅時候咧，大概喺明治時代咧，咁就被日本統治咗，成為其中一個縣市縣啦。咁喺1945年嘅時候，因為第二次世界大戰結束之後咧，沖繩就過渡咗去俾美國政府。咁喺1972年嘅時候咧，就回復翻去日本嘅地方，成為現在嘅沖繩縣。沖縄には當時の城跡が現在も存在していて、2000年にユネスコの世界遺産に登録された琉球王国の関連遺産には。アジアと日本の両方の影響を受けた琉球王国の独特の文化を感じることができます。咁現在咧仍然保留咗好多琉球時代嘅歷史遺跡嘅喎。咁喺2000年嘅時候咧，琉球王國嘅關連遺產就已經登錄咗喺聯合國世界遺產入邊啦。咁就可以見證到亞洲同埋日本咧，當時係幾咁影響咗琉球王國，形成現在嘅獨特文化。14世紀から16世紀半ばにかけて、大交易時代には、琉球民族はさまざまな地域から知識と技術を吸収して、日本と中国を中心とした東アジア、それから東南アジアとの貿易や交流に、地域の文化を統合して独特の慣習を育んでいます。はい、講到沖繩嘅歷史同埋藝能咧，亦都係由14世紀開始至到16世紀嘅中間嘅時間咧，因為琉球嘅大貿易時代啦，咁所以咧好多唔同嘅地域嘅知識啦，同埋技術啊都吸收咗，咁咧就再加上日本同埋中國佢哋同埋一啲亞洲地方嘅影響啦，咁咧佢哋有好多嘅唔同嘅交流，形成咗咧現在同埋引入咗咧現在獨特嘅琉球文化。同埋佢哋一啲生活習慣嘅。はい、空手は沖縄が発祥の地です。今日では世界194カ国で約1億3000万人が空手を学んでます。咁其實咧，日本嘅空手道嘅發祥地就喺沖繩。咁現今嘅世界入邊咧，就有194個國家咧嘅人咧都有去練習或者係學習沖繩學習空手道嘅。大概空手道嘅人口咧有1億3000幾萬咁多。沖縄の民族料理は一般的に地元の食材を使用していて、そのスタイルや味は日本本土と大きく異なります。料理はバランスの取れた栄養に注意を払っています。咁沖繩人咧，佢哋嘅飲食文化咧，其實都係沿用翻當地嘅食材嘅。咁唔同嘅其實同日本本土咧有一啲好唔同嘅地方㗎。咁但係佢哋最主要咧都係注意喺嗰個營養嘅吸收啦，同埋平衡上面嘅。沖縄は健康と長寿の島として有名です。研究によると、その理由は温暖な気候、それから美しい海、肥沃な土地、それからこれらの環境によって育てられた食材と調理方法だと言われています。咁沖繩咧，其實有健康同埋長壽島之稱嘅美名嘅。咁點解佢會咁出名咧？就係根據原因啦，就係因為沖繩嘅氣候温暖啦，有豐富嘅海洋生物啦，同埋土地好肥沃啦，咁所以咧就造就咗一個好嘅環境咧，去將啲食材咧即係去種植一啲好嘅食材，同埋養育一啲好嘅食材。係，沖縄の食材はとても栄養価が豊富で、生活習慣病の予防であったり老化防止、美容に効果があると言われています。
咁沖繩嘅食材咧，佢係營養好豐富噶，咁所以咧喺某一方面咧都可以預防一啲嘅慣性嘅疾病啊，或者係防老化，或者係美容方面咧都好有功效。野菜だけではなくて地元でしか食べられない美味しい牛肉であったり豚肉、それからデザートもあります。咁除咗蔬菜之外咧，本地嘅一啲嘅肉類啦，譬如牛肉啊、豬肉啊，都係好出名嘅。咁甜品都好出名嘅。青森は日本最古の蒸留酒と言われています。タイ米が使用されていて、500年経った今でも製造方法はほとんど変わっていません。咁沖繩嘅普城酒咧，據說咧就係日本最古老嘅蒸馏酒嚟嘅。咁佢哋咧用嘅唔係日本米啦，而係泰國米，泰國 style 嘅米噶。咁佢就雖然咧經歷咗500年嘅時間，但係咧喺造酒方面咧，幾乎咧同以前係一樣嘅。沖縄には綺麗な海と自然があります。特に海はサンゴの種類が豊富で透明度非常に高いです。沖繩嘅海咧係非常之靚嘅，咁特別咧係佢個珊瑚嘅種類啦，同埋佢海嘅透明度係非常之高。今年の7月には沖縄本島北部西表島、それから鹿児島県の奄美大島と徳之島が世界自然遺産に登録される予定です。係喺今年咧七月咧，沖繩本島嘅北邊啦，同埋西表島啦，仲再加上鹿兒島嘅伊美大島同埋德之島咧，將會咧納入為世界自然遺產其中一個項目。大自然の中ではグスクヨガやゴルフ、それからサイクリングやジョギングなども楽しめます。咁咧喺呢個咁豐富嘅大自然入邊咧，一路可以做下一啲城堡瑜伽啊，或者係踩下單車咧，或者跑下步咧，其實都係好開心嘅事嚟嘅。流走体験や珊瑚染め、八千文での陶器作り体験、それから沖縄楽器の三味線を習う体験もあります。嚟到沖繩咧都可以做好多唔同嘅体验喎，譬如流装嘅体验啦，着沖琉球服装啦，珊瑚染啦，又或者做一啲陶瓷啊，同埋学习咧沖繩嘅乐器三弦咧，其实都好好玩嘅。その他にも沖縄料理教室であったり空手体験もできます。系，仲有咧可以学习下沖繩嘅料理啊，同埋咧头先讲好出名嘅空手道啦。沖縄には1年を通して様々なイベントもあります。ハーリーや那覇大綱引き祭り、それから国際通りのエイサー祭り、花火大会など、皆さんも一緒に参加することができます。はい、咁大家咧都不妨嚟参加下一啲沖繩大型嘅活動喎。譬如咧，每一年咧，我哋都有好多嘅唔同嘅傳統嘅習俗啊咁樣嘅。譬如爬龍舟啦，扯大纜啦，同埋國際通嘅萬人エイサー大會啊，同埋一啲嘅煙花大會啊，咁樣大家都嚟，不妨都嚟參加。はい、その他にも多くの観光施設がたくさんありますので、皆さんぜひ沖縄にいらしてください。咁再加上咧，有好多唔同嘅觀光嘅地方啊，或者設施啊，咁大家咧嚟到嘅時候咧，一定要睇一睇啦。はい、ご清聴ありがとうございました。咁多謝曬大家。咁好啦。唔該曬沖繩縣香港政府啦。咁其實咧，而家咧我哋咧就到最重要、最有趣嘅環節啦。咁我哋咧就會去做直播咯喎。咁好啦，而家時間咧，我哋就交俾直播嘅朋友咯喎。係，じゃあ、はい、これから生中継の部分入りましょう。はい、よろしくお願いします。睇下我哋今日去邊。聞こえますか？こっち、はい、沖縄生中継つぼやからでいいですか？はい、お願いします。すいません、あ、ちょっと買いました。はい、あ、ちょっと待って、メールメール。はい、あ、はい、あ、はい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 、タイガーホー、タイガーホー、レホー、はい、は沖縄の方言でこんにちはです。はい、沖縄県、はい、どうぞ。沖縄県ものづくり課の中曽根です。はい、咁而家咧，我哋咧就現場直播啦。頭先咧，佢咧就講咗 Hita 啦。咁呢個咧就係沖繩縣嘅方言裏邊咧一個嘅，即係同大家打招呼你好嗎咁嘅意思嘅一個嘅沖繩嘅方言啦。咁啱啱而家咧幫我哋做直播嘅咧就係仲中根女士啦。係，よろしくお願いします。これから沖縄の焼き物の通り、つぼや八千文通りを紹介します。八千文っていうのは沖縄の方言で焼き物という意味で
咁而家咧，佢咧就咧喺沖繩島啦，一條咧即係燒陶器嘅一條街度啦。佢今日咧就會打算咧就帶我哋睇下啲陶瓷嘅。咁佢就提到啦，日千蚊啦呢個字咧就係沖繩嘅一個方言啦。咁意思咧就係陶器燒，即係平時我哋見到嗰啲陶器咁嘅意思。係，我哋睇住啦。これはシーサーといって、沖縄の焼き物でシーサーといって、魔除けの意味があります。沖縄の門とか屋根の上に飾ってあります。で、こういう怖い顔のもあるけど、可愛いのも、ちっちゃくて可愛いのも売ってます、最近は。はい。咁咧，頭先啱啱佢咧就影咗兩隻，一隻叫做獅子，咁嘅獅子啦，即係佢哋其實日本嘅沖繩縣咧就有一啲叫做石獅子嘅。咁喺沖繩裏邊咧有除魔啦嘅意思啦。咁通常咧佢哋屋企嘅門口啦，佢哋咧就會佈置呢啲咁嘅石獅子啦。雖然個樣有少少恐怖咁樣咧，但係咧都有啲比較細只啲，個樣生得比較可愛啲嘅。係，我哋介紹嗎？沖縄は小さい島なので水がすぐ流れてしまって水がなくなることが多かったんです。水はとても貴重でこういう井戸は聖なる場所として、お祈りする場所になっています。嗯，系咁啊！啱啱咧，佢咧就带我哋睇一个水井啦。呢个水井系点样咧？佢就话啦，冲绳咧虽然系一个岛，但系咧佢落雨亦都好多。但系每次落完雨之后咧，咁嗰啲水咧就会流出大海啊！咁佢哋好珍贵啦。咁所以咧就有呢啲地方咧嚟储水咁。気をつけてください。はい、お願いします。ここからが八幡通りですね。ちょっと寄り道していきます。咁而家咧，佢咧就带我哋行去啦嗰条即系整陶瓷嘅街道啦，去睇下啦。系就佢哋隔篱叫乜 show？ 八幡通りは那覇の繁華街一番大通にぎわってる通りから歩いて10分ぐらいのところです。係，咁而家咧，佢帶我哋行呢條路咧，就係喇叭啦嘅一條繁華街啦。咁佢話咧，呢個咧係即係繁華街嘅意思，就比較即係熱鬧嘅地方咧。咁佢話就十分鐘內咧，差唔多就係呢個嘅日清煙通り啦。係，お願いします。昔ここは何もなかった畑だったんですね。郊外だったんだけど、最近はもう住宅地とかショップがたくさん集まってます。係，佢話舊陣時咧呢度乜嘢都冇嘅，咁但係近幾年啦，咁其實咧就就起興建咗多啲嘅唔同嘅即係建築物啦，咁等等啦。係，我理解先。係，これは上り窯と言います。焼く窯ですね。で、階段状になって結構大きいんですけど、階段の上に上っていくので上り窯と言ってて、炎がゆらゆら揺れながら。陶器の周囲を回るので独特な雰囲気の焼き色がつきます。はい。咁而家呢度啱啱去影到呢个地方咧，就系留低咗一个比较大型嘅，即系烧陶器一个嘅即系炉咁样嘅地方啦。佢话咧呢个地方咧就系一个比较特别啲嘅。はい、お願いします。はい。ここは荒垣屋敷です。戦争の前から残っている古い建物です。で、貴重な陶器を作る職人さんの家になってます。あの赤い瓦が特徴です。止まっちゃったよ。声がだけ聞こえましたんですけど。声が。動画止まっちゃった。はい、昔の人の家です。而家咧，佢影俾我哋睇啦。呢个咧就系咧旧冲绳嘅房屋嚟啦。はい、お願いします。はい。赤瓦、沖縄の特徴の赤瓦、瓦の断面です。可愛い模様になってます。また止まっちゃった。咁而家咧，佢啱啱影俾我哋睇嘅啦，呢个咧冲绳咧一个嘅建筑物啦。咁系比较即系有当时啦嘅即系嘅气氛啦，因为咧你见到有啲红砖喺个屋顶上边嘅。系，我哋介绍吗？十分通りに戻りました。系。止まっちゃったよ、止まっちゃったよ、動画の方に。はい、たくさんショップやカフェがたくさんあります。止まっちゃった、今大丈夫です。咁而家咧，佢繼續行啦，頭先停咗少少啦。咁但係咧，其實而家咧，佢行呢條嘅路嘅時候咧，你會見到咧有好多唔同嘅一啲比較特別嘅鋪頭啦。咁你見到有好多陶器製作陶瓷啊、陶瓷製品嘅一啲鋪頭嘅。係，我理解します。シーサーもありますね。咁佢話咧，其實喺路邊咧，成日都會見到一啲獅沙啦。咁呢啲獅沙就即係石獅子。
C 三蚊，我真系冇 C 三。啱啱而家咧都影到一隻啦，石獅子啦。通常好似頭先咁講啦，擺咗喺門口出邊嘅呢個就係喺沖繩裏邊啦，有一個嘅意思，好重要嘅一個嘅即係嘅陶瓷製品啦。係，我理解します。今はショップがたくさんあるんですけれども、昔雪王朝があった時代はここは本当畑しかなくて何もなくって、ここにいろんなところにあった釜をここに集めて、つぼや焼きっていう産地にしたんです。嗯，系。咁佢話咧，而家咧雖然見到好似好多鋪頭喺曬度咁樣啦，咁但係舊陣時咧，其實呢度就冇鋪頭嘅，大部分咧都只不過係咧一啲愛嚟製作陶瓷嘅，好似頭先好大型咁嗰啲燒陶瓷嗰啲嘅即係爐啊、窯啊咁喺曬度咁樣啦。係，咁而家咧佢又再繼續帶我哋行前啲去睇下，睇下佢帶我哋邊。さっき見た大きい釜があったんですけど、あれ昔は使ってたんだけど、今はもう住宅地なので。使ってないです。咁頭先你見到好大型嘅燒陶瓷嗰啲即係爐啦，咁其實基本上而家擺咗喺度咧，其實都冇乜點用噶啦，因為咧佢哋咧就呢個變咗一個嘅住宅街咁樣啦，係，我理解します。咁你見到亦都咧一邊行一邊都見到有好多好多陶瓷嘅鋪頭咁樣嘅。而家佢又帶我哋入去一間鋪頭，睇下係咩嚟嘅。すいません、失礼します。はい、お願いします。すいません。いろんな商品、多分焼き物です。ご飯食べるもの。ここはセレクトショップ。はい。我哋入去呢间咧，就系喺冲绳啦呢条繁华街里边啦，一个比较即系出名同埋受欢迎嘅一个店铺啦。咁里边咧，你见到有好多陶瓷礼品啦，即系全部佢哋都系手做噶啦。咁因为呢个系冲绳一个好特色啦。咁你見到有好多唔同，可能係一啲即係廚具啦，亦都有部分咧係一啲卡扎啲摩都係一啲裝飾品啊。你亦都見到啦，有一部分咧可能係杯啊、碟啊咁等等啦。係，咁呢啲全部都係你嘅好啦。お願いします。これは、はい、これは沖縄の特徴的なもので、お酒を入れるダチ瓶っていうこうお腹の形に合う器ですね。で、これもお酒を入れる器です。カラカラっていう。これも昔からの。これ、沖縄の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 沖すみません、どうもありがとうございます。咁而家佢咧就繼續啦，帶我哋去睇下有啲乜嘢特別嘅嘢咯。而家沿住呢條範圍直行啦，係，到咗。最後に体験工房まで行きます。佢而家咧就諗住咧帶我哋咧，即係見咗咁多唔同嘅陶瓷嘅製品啦。咁佢而家咧就諗住咧就帶我哋去睇下一個可以自己做任一啲所謂製作陶瓷體驗嘅一間嘅鋪頭啦。咁我哋又跟住去行下咯。唔知噶，ちょっと電波弱いですここ。係係，呢度咧有少少嗰個 internet 唔係咁穩定啦，大家唔使太過擔心嘅，希望可以繼續我哋行前行去到咧，我哋喺户外啦。ここは昔の通りです。車がほとんど通らないぐらい狭い通り。雰囲気あります。はい。咁呢條路咧，你見到咧好窄嘅，因為呢條咧正正咧就係舊陣時咧嘅一條即係喺沖繩裏邊嘅街道嘅道啦。咁所以你見到咧，其實啲車咧都係入唔到嚟嘅，好多時候都你見到電腦電單車啦，淨係。係，我理解先啦，佢。係。我哋又繼續跟住睇下有啲咩睇，好靚喎沖繩，好彩我哋而家有結果落雨啦。そこですね。はいはいはい。沖縄はさっき 水が貴重って言いましたけど、焼き物の大きい紙に各お家に水を貯めてました。はい。佢就帶我哋去嗰間體驗嘅鋪頭啦。咁你見到啦，因為喺户外啦，有陣時有少少嘅即係信號比較唔係太好。咁但係咧，我哋而家亦都好彩啦，可以入到去呢間鋪頭啦。門口亦都有啲石獅子。係。こういうふうに庭に壺を置いて。
お水を貯めてました。味噌を入れたりとかね、調味料入れたりお水を貯めてます。咁你見到咧，出邊有呢啲咁嘅鵪啦，呢啲鵪咧，其實佢哋愛嚟儲水啦，好似頭先提到咧，因為沖繩嘅雨水咧都比較多嘅。咁但係咧，更加呢啲咁嘅大型嘅陶器嘅鵪咧，更加可以愛嚟製作一啲所謂嘅即係面豉啊咁等等，佢哋都會咁樣去做嘅，即係一啲食材啦。係。ここは陶芸教室さんですね。体験、観光客が体験できるところです。咁呢個咧就係一個陶瓷體驗教室啦。咁喺呢度咧，你可以做到好多唔同嘅體驗嘅。又跟住係啊，はい、お願いします。今体験してる方いらっしゃいますね。ここでは、今ね、あんまよりやってるので。What are you making?シーサー、シーサー作ってるそうです。咁啱啱咧，你有啲外国嘅游客啦，喺度咧做紧一啲陶瓷体验啦，佢哋做紧啲嘢。Hello。はい、よろしくお願いします。はい。ここでは、シーサー作りとか、あとは器。器のその模様を描いたりとかっていうのも体験ができる。あとろくろ、ぐるぐる回して形を整える。設備もあります。はい。頭先見到一個台子，都可以好似啲紙之餘咧，咁其實就係啦。咁但係，じゃあちょっとこれで、はい。ここ庭も沖縄らしい雰囲気です。これで八幡通りの案内を終了します。ありがとうございます。係咁啱啱咧，我哋咧就喺喇叭市嗰個，拜拜，呢度為止啦。咁我哋又轉咗轉個場地咯，睇下去咗邊。我哋而家咧就不如咧唔好再喺喇叭市度啦，我哋咧不如咧又去第二個地方咯。Hi, you look good, guys. Simas, 你估下我哋去邊咧？我哋而家去咗機場先。Cool, cool, cool, you look good, Simas.等佢哋準備下咯喎 ，Michael， 聞こえ、声が出ないです。はい、よろしくお願いします。あ、大丈夫ですか？宮古から。OK。はい。お待たせしました。皆さんこんにちは。はい。はい、宮古島観光協会のリズです。私はですね、今宮古下地島空港にいます。系，場所はど、あ、はい、はい、すみません。咁而家咧，我哋咧就轉咗場地啦，就一次過咧就頭先喺喇叭完咗之後咧，我哋就轉咗嚟宮古島啦。咁宮古島咧嘅即係內地員咧，就而家幫我哋企咗喺個機場度咧，簡單介紹下風景俾我哋睇咯喎。Hi, you look good, guys, Simas。はい、宮古諸島は大小8つの島から成り立っています。空港は宮古島とここ下地島空港の2カ所にあります。場所はどこかと言いますと、ちょっと地図でお見せしますね。お願いします。咁而家佢哋喺宮古島啦，咁咧都嚟睇下啦，究竟即系佢嗰個地方咧，到底喺沖繩嘅邊個地方咧？咁我哋而家就睇下啦。はい。今私はここにいます。I'm here というところにいます。咁而家咧，佢就喺嗰度啦。你見到啦，個 I am here 嗰度咧，佢就話喺個宮古島嗰個機場度啦。はい、よろしくお願いします。はい、ありがとうございます。ここ、2019年7月に香港エクスプレスの直行便が就航を開始しました。初便に乗って香港ブックフェアにも参加しましたよ。はい、その時の様子がこちらですね。係，咁喺2019年7月嘅時候咧，咁原來咧 Hong Kong Express 咧就有直航機咧去到宮古島嘅，咁當時咧佢哋咧亦都參加咗2019年嘅個 Hong Kong Book Fair 啦，咁就展出咗宮古島。係，多謝。はい。沖縄ブースとして出展したんですが、来てくれた方いらっしゃいますか？咁係上次喺2019年有冇去過 Book Fair 見過我哋啊？可以舉手嘅喎。はい。香港エクスプレスの直行便ではですね、ここまで約2時間で到着することができます。皆さんが最初に降り立つ場所がここ、宮古下地島空港になります。係，咁好啦，而家佢啱啱提到啦，如果你坐直航機嘅話咧，你一落機其實咧就係嚟到而家呢個機場㗎啦，只不過係花兩小時嘅啫。係。はい、ではここからでは空港の中に入っていきたいと思います。よろしくお願いします。はい、咁而家咧，我哋就跟住去切り替えますね。はい、では行きます。
このようなコンクリート造りのとてもおしゃれな空港になっています。係，咁呢個咧就係公古島個機場啦，即係如果我哋坐 Hong Kong Express 直航邊，然後就嚟到呢度啦，咁佢就用石屎啦製作出嚟嘅一個機場咧，就好即係一個嘅地方嚟嘅。係，お願いします。はい。今画面映ってますか？止まっちゃったです。止まっちゃいましたね。はい。咁要我哋嗰個影像啦，咁冇所謂嘅，咁我哋喺個機場度啦。因為喺户外啦，有陣時咧，我哋嗰、那個即係收發系統咧，就未必好似咁理想嘅。止まっちゃった。声だけで聞こえましたね。声だけ聞こえてますか？じゃあ。ですね、本当はここ空港にはここの空港でしか買えない、とっても素敵なオリジナルのお土産があります、うん、でそれを本当はこうやって写したかったのですが止まってますかね。咁咧，佢啱啱咧，其實咧就想帶我哋入去公嘅機場度啦，睇乜嘢咧？係想睇下，淨係喺呢一個嘅公古島機場可以睇到一個特製紀念品。咁但係咧，即係唔好彩啦，因為其實機場嘅信號可能唔係咁好睇景嘅，所以咧就停咗落嚟。咁可能之後咧，我哋就叫佢俾睇。啊，多謝你嘅出題，係我哋嘅。係，じゃあ後で映します。はいはい。はい。ではここからですね、この近くの。場所をご紹介したいと思います。はい。咁而家咧，佢就咧就谂住带我哋咧去附近。今映りましたね。ちょっと待ってくださいね。見えます。ちょっと今映りますね。じゃあもう一回行きます。はい。お願いします。はい。今ここに映っているのがここ宮古下地島空港オリジナルのグッズになります。係，咁呢度咧，而家係俾我哋睇嘅咧，就係宮古島機場裏邊咧，佢哋自己特製嘅，即係淨係可以喺呢度睇到嘅一啲所謂嘅紀念品啦。啊，素敵ですね。はい，ここでしか買えませんので、ぜひ皆さんここでいろいろ買ってみてください。佢話呢度咧就係唯一淨係可以喺呢度買到嘅啫，咁如果嚟到宮古島就千祈唔好即係錯失咗呢個咁好嘅機會啦。係，我哋繼續。はい、よかったです。はい、それでは この空港のですね、近くには、ワンセブンエンドと呼ばれるとっても素敵な場所があります。はい、飛行機の発着ととっても綺麗な海が見られる場所としてとても人気の撮影ポイントです。咁而家咧，佢咧啱啱提到啦，就喺機場啦隔離嗰度咧，就有一個叫做17N 嘅一個地方啦。咁呢個地方咧就好有趣同埋好受歡迎嘅，係一個好特別嘅景點。有機會嚟到咧，一定要睇下喎。はい、お願いします。はい、どんなところかと写真を見せますね。而家咧，佢就俾相我哋睇下啦。こんなところです。咁原來嗰度咧就係咁靚啦，可以望到一個好靚嘅海咁添啦。咁如果嚟到即係宮古島機場嘅時候咧，就千祈唔好浪費咗呢個機會啦。係，多多。はい。こちらにじゃ戻してもらっていいですか。はい、ありがとうございます。で、こちらはワンセブンエンドまではですね、自転車ここ空港で自転車も借りられますので、天気がいい日はサイクリングをして。ワンセブンエンドまで行くこともできます。止まっちゃったですよ、画像。あ、画像が映ってない。そうです。咁佢頭先提到啦，咁頭先影咗俾我哋睇嗰個地方咧，其實咧正正咧就係喺機場咧附近嘅一個非常之靚又望到海嘅地方嚟嘅。咁如果下次有機會嚟到宮古島嘅時候咧，就千祈就唔好錯失咗呢個。黒ですかね。どうですか？因為咧，我哋係做即時直播啦。咁咧，因為咧喺沖繩咧，其實大家可以能咧下次去公沖繩咧做 study tour 啊，或者做任何嘅活動都可以。其實因為實在太，即係嗰個 WiFi 未必好似我哋想象之中咁理想嘅，會有呢啲咁嘅情況出現啦。咁大家咧就忍耐一下，因為咧希望咧都可以大家睇到其實嗰、那個宮古島啦嗰、那個美麗嘅景色係點樣嘅。係，どうですか？真っ黒ですかね。真っ黒ですね。すいません、ごめんなさい。大丈夫です。はい。では、ここ伊良部大橋からはですね、日本で一番長い無料で渡れる橋として有名です。
全長聽住佢聲先啦。咁因為咧，而家咧佢咧就喺條橋度啦。係，お願いします。はい、全長は3540メートルあります。500で3500ですね。咁而家咧佢咧就其實喺宮古島啦，即係佢就到咗機場之後咧，我哋就要橫過一條橋嘅。咁大家忍耐一陣先，因為佢咧想橫過咗呢條橋之後咧，就帶我哋一個好美麗嘅地方睇下。嗰、那個地方應該大家緊會睇到。咁呢條橋咧就成全長3500米咁樣咁長啦。咁係啦，而家喺一條橋度，咁可能嗰、那個即係車速啦，令到佢喐唔到，俾我哋睇唔到嘅景象咧，一間你就會睇到噶啦。係，我就。はい、この伊良部大橋はですね、海の上を滑っているかのようなとっても爽快な、爽快感が味わえますので、その映像を少しだけご覧ください。咁而家咧，佢咧就俾我哋睇下嗰個景象啦。其實咧，佢而家要橫過嘅咧，就係喺呢條橋度啦。我哋係啦，正正咧，佢哋而家就喺呢條橋度啦。經即係喺機場到咗之後咧，就橫過咗呢條橋。呢條橋咧，正正就好似係海上嘅。素敵ですね。沖縄の海。はい、とっても綺麗です。はい、呢度好靚啦。而家我哋咧就睇緊一個沖繩嘅海啦。はい。もうここはですね、本当に綺麗で、その日その日、時間帯によっても全然違う海の色が見れますので、ぜひ楽しんでみてください。佢話咧，如果因應唔同嘅時間啦、唔同嘅日子啦，咁我哋睇到嘅海上面嗰個景色咧，都會有少少唔同嘅喎。咁如果有機會嚟到咧，真係千祈唔好錯失呢個美景啦。係，多多。係。で、この伊良部大橋を渡ったら、次は宮古島に到着いたします。はい。宮古島の与那覇舞浜ビーチにいるゆきこさんにつなぎたいと思います。楽しみです。咁而家咧，就去到宮古島過咗條橋之後咧，我哋就去到嗰個海灘。宮古島啦。咁而家咧，我哋就唔好錯失咗個時間啦，就睇下而家喺海灘上面嗰個情況點樣啦。Hi, hello, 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 my friends in Hong Kong. Can you see me? Yes. 皆さんこんにちは。こんにちは。ゆきこです。私は今。宮古島の与那覇舞浜ビーチにいます。ここからはこの美しいビーチからお届けいたします。はい、咁好啦，我哋而家咧就好开心啦。大家都谂都冇谂过嘅，应该咧我哋就嚟到宮古島啦。咁宮古島咧，我哋而家咧就有我哋嘅在地员啦，就同我哋咧喺嗰个沙滩上边咧，呢个系宮古島里边好出名嘅沙滩嚟嘅。はい、お願いします。素敵です。ありがとうございます。すいません。ちょっと場所の共有をさせていただきます。パワポの共有をお願いします。はい。ここですね。ここ、ここ。I'm here at Miyako Maihama Beach。はい。では、共有解除お願いします。咁而家咧，我哋咧就喺宮古島嘅前濱海灘啊！咁而家佢直頭我哋咧就喺個海灘度，今日天氣好，いい天気ですね。ちょっと曇ってるんですけど、まあいい天気になってきました。はい、ではここは東洋一美しいビーチとも言われています。はい、咁呢個咧係喺日本裏邊咧，就係叫做一個係非常之優美嘅，即係嘅一個嘅沙灘啊，白沙嘅沙灘啊，係。はい、ではちょっとパワポの共有いたします。はい、最新のトリップアドバイザー今後注目の観光地ランキングで世界21位に選ばれました。イエーイ！咁而家咧，我哋见到啦，喺嗰个世界一个纪录里边啦，就系咧宮古島呢个沙滩咧，其实咧就排全世界美丽嘅沙滩里边嘅第21位嘅。咁而家咧，我哋就好好彩啦，咁我哋就亲眼睇到呢一个沙滩啦。系，多谢。はい、アジアでランクインしたのは12位の韓国のチェジュ島とここ宮古島の与那覇舞浜ビーチのみ。実質世界21位。アジアで2位、日本では1位のビーチです。わあ、すごいです。咁咧呢个咧系世界排名21啦，亚洲排名第二啦，喺日本咧系排名第一最靓嘅一个系宮古島出现嘅。我哋而家喺眼前系睇到嘅一个叫做宮古島前濱海滩，系。系，
はい。では一度、起動、パワポの共有を解除いたします。咁而家我哋又翻去山山度咯喎。はい、ここですが、透明度の高い海で泳ぐ人ももちろんいますが、ビーチでフォトウェディングの撮影をするカップルもいらっしゃいます。はい、咁其实咧呢、这个山滩咧里边咧好靓啦，咁除咗可以即系玩水之外咧，其实亦都有好多人咧中意咧嚟呢度影相噶喎。はい。はい、じゃあちょっとフォトウェディングの様子を共有させていただきます。お願いします。はい、こんな感じですね。はい、你見到啦，有好多呢啲一啲人去沖繩結婚嗰啲啦，都好中意喺呢個沙灘影相，就正正就係呢個宮古島前濱海灘啦。はい、どうぞ。はい、とっても素敵な写真が撮れますので、ぜひ皆さん宮古島でフォトウェディングしてみてください。楽しみです。はい、咁咧，如果大家有興趣嘅話咧，即係當然咧，未必一定係要影結婚照嘅。咁你嚟到宮古島前濱海灘嘅時候咧，都可以即係做好多唔同嘅活動啦。當然咧，影相亦都係一個非常之受矚目嘅一個活動啦。Hi， 多多。はい、では一度共有解除いたします。はい。咁咧，咁而家はい。喺呢度啦。はい。はい、ではここ与那覇舞浜ビーチなんですが、こちらの特徴はきめ細やかな真っ白い砂浜。見えますか？見えます。咁呢度咧最出名嘅系乜嘢咧？呢度最出名嘅咧就系白沙啦。大家应该见到啦，呢度嘅沙啦好幼细啦，系白色嘅。はい、どうぞ。はい。そして海の向こう側に見えているのは宮古島と久里馬島を結ぶ久里馬大橋です。橋見えますか？見えますよ。咁呢個咧就係喺眼前嗰個咧，就係將沖繩縣啦兩個好重要嘅島連結住，即係當即係將兩個島連結住嘅一條最出名嘅宮古島大橋啦。はい、どうぞ。はい、では一度パワポの共有いたします。はい、久里馬島には竜宮展望台があり、久里馬大橋と宮古島が見渡せます。咁而家你喺呢个 PowerPoint 度睇到嗰条桥咧，就正正头先咧就系喺我哋现场睇到嗰条桥啦。咁呢条桥咧就将冲绳啦，即系有咁多个岛啦，连接埋一齐嘅一条好出名嘅大桥。系，多多。系，夕日スポットとしても有名で、海に沈む夕日はとってもロマンチックですよ。咁呢度咧，除咗即系呢条桥出名之余咧，更加有好多即系好有趣嘅可以进行嘅。系，多多。はい、では一度リズさんの方に戻ります。はい、でも我又回去遊戲寺嗰度睇下有啲乜嘢有咯。あ、ゆきこさんありがとうございます。ではまたこちら宮古下地島空港に戻ってきました。で、先ほどですね、画面が真っ黒で全然映らなかった、空港の様子をもう一度ここで映しますね。はい、咁入邊咧影像黑曬啦，咁佢而家趁 WiFi 比較安定嘅時候咧，咁就再俾我哋睇一睇，其實宮古島機場入邊個實景係點樣嘅咧？佢咧原來係咁有趣嘅，同埋一個即係比較好即係有個好特別嘅 design 嘅一個地方啦。係，はい、こんな感じで木でですね作られていまして、とっても癒し系の綺麗なところになっております。下嚟啲先咧，誒咁你見到啦，即係好骨子嘅，咁然後跟住佢亦都有啲木造嘅一個建築啦。頭先你亦都見到一個由水泥嘅，即係等。はい、見ていただけてよかったです。それではですね、ここから、皆さんに世界21位に選ばれた、与那覇舞浜ビーチからゆっこさんにお届けいただきましたけども、ここからは、宮古島クイズに移りたいと思います。咁好啦，喺我哋咧就睇完呢个嘅机场啦，亦都睇到头先有希子带嚟俾我哋嘅一个好靓嘅宮古島前濱海滩啦。咁而家咧我哋咧就开始大问题个环节啦，系好咗。系，系。Quiz はですね、全部で三問。有三条问题。はい、Quiz は全部で三問。正解者には素敵なプレゼントもありますよ。皆さん頑張ってくださいね。系，咁而家咧，我哋咧就有三条问题啦。咁嗰三条问题咧，其实咧正正咧就即系可以得到咧一啲好靓嘅Okinawa嘅纪念品嘅。咁大家唔好错过喎。系，多多。はい、ではここでクイズを出したいと思います。クイズの画面をお願いします。はい、
では先ほど私からご案内しましたが、宮古諸島は大小何個の島から成り立っているでしょうか。 A 4個、 B 8個、 C 10個。咁大家咧就即係首先咧，佢就話公古島咧係由幾多個島嶼而製成嘅咧？咁大家咧就喺嗰個 check box 咧嗰度咧就可以答問題嘅。最快結構答えました。答えました。はい、では正解丸を数えたらわかるかもしれません。わかります。はい、はい、はい。咁第二問は、よろしいですか？正解をゆきこさんお願いします。はい、正解は。B 八個でした。イエーイ。はい。答案は。わかりましたか。大家啱唔啱咧？好啦喎，睇下第二條問題啦喎。第二問お願いします。はい。ではリズさん二問目お願いします。はい。ちょっと一問目は優しかったかもしれませんね。では二問目いきます。はい。第一問可能太簡單啦。而家到第二條問題啦。はい。伊良部島と宮古島を結ぶ。伊良部大橋がありますが、この伊良部大橋の長さは何メートルでしょうか。 A 3540メートル、 B 2540メートル、 C 1540メートル。ここはノーヒントでいきます。おお、ただ2人答案です。ただチェックボックス啊，好嘢，好嘢喎、哦！快到，快到，咁都几个，结果答えましたね。系三条问题答完晒先有礼物嘅吓。系，乜啦？系，系就俾你第三问，お願いします。あ、正解はではゆきこさん。はい、お願いします。はい、正解は A 3540メートルでした。咁啊，呢度咧答案咧就系 A 啦，3540米咁长嘅。系，我哋介绍啦。はい。では次が最終問題ですよ。皆さん頑張ってくださいね。ではリズさん問題をお願いします。はい、最終問題いきます。トリップアドバイザーで世界21位に選ばれた宮古島のビーチはどこでしょうか。A カビラ湾、B マンザビーチ、C ヨナハ前浜ビーチ。好，咁头先第三条问题啦，就啱啱提到啦，即系全世界排第21位嘅呢个咁靓嘅公古岛海滩，叫做咩名咧？头先我讲咗好多好多次噶啦，我见到而家好多人都答咗噶啦，我相信大家都知道答案系乜嘢啦。結果答えましたね。答案系答えは。はい、お答えお願いします。はい、最終問題の答えは C、与那覇前浜ビーチでした。咁好啦，最后一条问题咧，个答案咧就系 C 啦。系，咁呢个咧就叫做那霸嘅，即系海滨海滩啦，即系前滨海滩啦，咁样啦，系。お願いします。はい、ちなみに A、カビラ湾は石垣島、B、マンザビーチは沖縄半島のビーチでした。系，咁啊睇到啦，头先 A 嘅答案咧就喺石垣岛啦，喺冲绳本岛嗰个咧就系 B 嘅曼佐ビーチ啦。咁样好，系到咗。はい、皆さん何問正解できましたか？正解者には宮古島から素敵なプレゼントを用意しています。宮古島の有名なゴルフ場エメラルドコースとゴルフリンクスのオリジナルキャップと与那覇前浜ビーチのマウスパッドです。ゴージ、イエーイ。はい、咁咧啱啱咧頭先咧大家咧就見到啦，答啱曬三條問題啦。我哋之後會睇下啦，答啱曬三條問題嘅人士咧，咁就會見到咧我哋而家公城沖繩縣香港政即係事務所啦，咁佢哋舉住咗啲禮物啦，咁有好多好靚好靚嘅禮物嘅，咁嗰啲咧就係你哋將會得到嘅禮品啦。はい、ありがとうございました。
はい、では宮古島からのご案内はここまでになります。いかがでしたか？楽しかったです。よかったです。ありがとうございました。お疲れ様でした。はい、コロナが収束したら皆さん会いましょう、はい、宮古島でお会いしましょう。ありがとうございます。はい、今天頭先我哋好开心啦，就我哋咧就有喺公古岛啦嘅朋友啦，帮我哋做直播啦，亦都辛苦咗好多唔同嘅喺南巴士啊等等嘅一啲唔同嘅人士啦，咁就带咗我哋今日游咗喺嗰个即系冲绳里边嘅好特别嘅地方。きれいですね。ありがとうございました。ありがとうございました。系，咁咧，我哋今日咧冲绳嘅一个 virtual tour 咧就嚟到呢度为止啦。咁得獎嘅人士咧，我哋之後咧就會喺 Facebook 嗰度同你聯絡啦。今日錯過咗冇睇到 Virtual Tour 咧，之後咧我哋咧會多咧會原原本本放翻喺我哋自己嗰個 Facebook 啦，同埋 YouTube Channel 裏邊嘅。咁有興趣咧就可以 click 翻嚟睇，亦都可以學習到多啲唔同關於沖繩嘅知識嘅。係，じゃあ今日はありがとうございました。皆さんここまで終わりましょう。また来月宮崎です。はい、それではよろしくお願いします。バイバイ。